今後も出てはくるので、だいぶやってきたつもりなんですけど、あのこのままは使わない方がいいかもしれない。そうなんだよ、芸名としてはね。猫の名前ですか。うん。先ほどね、生年月日だったりとか、まあ、お名前だったりっていうところをね、はい、ちょっと情報いただいたんですけれども、はい、やっぱりね、どれ見てもね、やっぱりね、目立つ性質、タレントとしての性質、全部強く持ってます。ああ、そうなんですね。はい。周りを巻き込んでいくだったり、自分の意思と自分の願望で道を突き進んでいく、作っていくっていう性質がね、すごく強いです。自分が輝くのに必要な人が自然と集まってくるタイプって感じです。はい。ただその分、その周りに対するその敬意というかね、気遣いだったりとかっていうのを、忘れちゃうと、だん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 人離れていっちゃったりっていうのも、あるのでね。はい。それを気をつけます。はい。ぜひぜひ。運気としては、あ、今年はね、まさにお仕事。はい。うん。だったり、ちょっとある程度集大成のような年になってます。集大成、うん、2022年っていうのは。で、来年その新しいものが結構バンバン入ってくるっていう感じなんですよ。新しいもの。それでいくと。うん。はい。じゃあ2023年は結構いい感じ。そうですね。結構2023年は、単純に仕事のオファーとかはガッと増えると。思いますし。はい。ただその分、ちょっと少し我慢が必要なお仕事とか、これも試練だっていうふうに思うようなものも出てはくるので。だいぶやってきたつもりなんですけど。ですか。そう。なのでこれからまた新たなジャンルっていうのがまた開拓されていったりっていう感じになりそうですよ。新たな開拓ってことですね。うん、そういうことです。何が前の試練が来るんだろう。はい、うん、芸能のお仕事でも、はい、なんかいろいろジャンルがあるんですけど、何が一番自分に向いてるんだろうとかはすごい日々考えたりするんですけど。あ、そうなんですね。はい。会話コミュニケーション。会話コミュニケーション。まずは、なのでまあトークですね。トーク。うん、はい。おー、はい。例えばトーク番組だったりとか、あるいは言語をもし複数使えるようだったら、それらを活用していく。ちょっとグローバルな方面だったり。そっちなんですね。はい。あと海外ロケだったりとかね。海外ロケ。はい。世界的な活動だったりとかには適性はあります、すごく。ハリウッドってことですか？あ、それもいいですね。テイク頑張んなきゃ。テイク今挑戦中なんで。そうなんですか？はい、日々勉強してます。あ、いいですね。はい。結構最低な点数取ったんで、1回目。あ、そうなんですか？そうなんです。YouTube 企画でちょっと頑張ってるんで。そうなんですか。ハリウッド見えてるってことは、間違ってないってことですよね。間違ってないですね。はい。それに伴って、まあ、お芝居っていうのもいいです。あ、はい、本当ですか、今すごい一番好きでやってるんですけど。あ、そうなんですね。もともとは全然芸能入るときは、それをやろうと思って入ってなかったんですけど、なんかちょっと舞台をきっかけに、はい、お芝居目覚めまして。あ、そうなんですね。すごく好きでやらせてもらってます。あ、いいですね。はい。合ってると思います。はい。で、一応本当の意味でのスタートっていうのはね、2024からになるんですよ。え、2年後。2年後。はい。10年のサイクルが大きなものがありまして、それがこの2024から本格的にはスタートです。前に、別の占いに行った時に、私24から33までが大殺界って言われてたんですよ。ああ、なるほど。確かに24から結構心当たりあることはいっぱいあって、はい、でもそれがまだ抜けませんって言われて、抜けるのが33って言われてるんで、ちょうど2024年なんですよ。8、2ぐらいで、はい、いいことがあんま起きないって言われて、そうなんです。随分ズバッとおっしゃる。そうですね、言われました。それはね。結婚で帰ったんですけど。そっかそっか。2024からいいんですよ、ね。からは、そう、自分から出てくターンになるので、33ってことか。ぐらい、そうですね。はい、30代前半で。そうなりますね。ほー。はい。なので次の10年間は大丈夫。自分がどんどん出てく。悪く捉える必要は全くないです。はい、そのね、大殺界だったりとか、天中殺だったりとか、いろんなね、言い方あるけれども、はい、それでまさに頑張ってこられたのがここまでだったと思うから、その頑張りをちゃんと周りもみんな見てたと思うし、だから今のあなたがいる。嬉しい一言。ありがとうございます。よく頑張ってきました。いや、抜ける、やめてください。ね、ね、こっからもっと、はい、いい意味で羽ばたいていけるので。頑張ります。なので、この2022と2023は、そういう意味でも整理をしとく。恩返しだったりとか。で、次に羽ばたく準備をするっていうのがテーマになると。はい。そういうふうに思っていただくといいかなと思いますよ。わかりました。
はい、はい、うん、そうですね。ここからまあタロットっていうのは割とこうご質問があって、そのご質問にお答えするっていう形が、うん、あの一番正確に、はい、まあ出るものなんですよ、うんうんうん。まあ差し当たって何かこうこう聞いてみたいっていうのはありますかね。今フォンチーって名前で活動してるんですけど、はい、事務所とそろそろ、うんうんうん、フォンチーに日本名つけてもいいんじゃないかっていう話が今出てまして。なるほど。もしフォンチーに日本名をつけるんだとしたら、はい、うん、何がいいのかなって、何がいいのかちょっと気になって、はい、でこの日本名にすれば、はい、もっと羽ばたけるよっていうのがあれば、なるほど、教えていただけたら嬉しいです。なるほど、わかりました。名前って重要だと思うので、そうですね、幅が広がったらいいなって思って、うんうんうん。どうしてもこう入れたい音とかなんかあります？音ですか？はい、なんだろう、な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 を入れたい。なんとなく。なるほど。でも絶対入れたいとか特にないですね。特にはないです。本当になんかフォンチーに合う日本名ってなんだろうって結構考えたことあったんですけど、うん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 、全然思い浮かばなくて。思い浮かばない。はい。うん、じゃあフォンチーさんのね、日本の命名に合うものは何でしょうか。え、どっちか。10。はい。10。宮司の中に10を入れると。10。うん。10。この10という感じ、結構いいかもしれないですね。ダイレクトに。見ても。10。例えば、10を繰り返して、ジュジュさんとかね。ジュジュさん、うん、10。意外なとこ出た。10。10という音が出てきました。へー。はい。他に何かあるかな。規制はちょっと難しいかな。規制、うん、すごい文字で、うん、はい、規制、うん、まあ、あとこれ絵柄で言うと白、白ですね、うん、っていうのが出てますね、うんうん。白なんかいいですね、おしゃれ、うん。南とかってどうなんですか。南、私の母国がベトナムで、あ、そっかそっか、南って文字が入ってるんですよ。そうですね、ベトナムを漢字で書くのも、はい、あと、ね、うん、私の一応故郷がホーチミンで、それも南なので、はい、あ、なるほどなるほど。南はどうなのかなって思いました、うん。南悪くないですね、うんうん。私一応通称名で、はい、日本名でも今通称名で使ってるのが、はい、泉ジュリナっていう名前があるんです。お、はい、これってでもどうなんですかね。これあの通称名を作るときに私がなんとなく響きで全部勝手につけただけなんで、あ、なるほど、生命判断とかをしたわけとかじゃなくって、はい、だから画数とかすごい最悪なんだろうなとかって思ったりするんですけど、はい、あ、このままは使わない方がいいかもしれない。そうだよ、芸名としてはね。あ、芸名として、じゃあ例えばこれをなんかちょっともじるとかだったらどうもじったら、泉のこの一文字だとちょっとね、画数的にはあれだけれども、あ、水を入れると水つけて、うん、あ、こっちならいいかな。あ、そうなんだ、はい、やっぱ画数って大事なんですね。ただ結構音の響きって結構大事なんで、なんか夢に出てきたんですよ、泉ジュリナって。 あ、そうなんですか。そうなんです。で、私芸能界入るときに、その時カタカナ名がすごく嫌で日本名に憧れてたんで、夢に出てきて泉ジュリナでやりたいんですって言ったら却下されたんですよ、はい。あ、そうなんですか。いや、フォンチーっていう響きの方がいいだろうって言われて却下されたんで、二十歳になって通称名が作れるようになって、うんうん、意地でも泉ジュリナを使ったんですよ。なるほど、何も考えずに。あ、そうなんですね。そうなんです。いや、でもなんかヒントもらえる気がします。本当、ちょっとね、あの、うん、今ちょっとあの短時間なんでどうしてもっていう感じだけど、はい、ある程度こうヒントとして、うんうん、使ってもらえればいいかなって感じではありますね、うんうん。そうですね、限界にありますね、うん、って感じは、うん。なんで漢字はそうですね、まぁ、あ、ちょっとアレンジしてみてもいいかなって感じはする。うん、この流れでいくと準備でいくべきか。なんかまた新しいの出てきた。なるほど。これなんて読むんでしたっけ。うん、これね、K って読みます。 K、 うん、K、うん、これね、売れる目はあります、この名前で。あ、この、うん、この泉ジュリナで。そうなんですか、うん、はい。なんで結構ね、あの同性のライバル、はい、と結構戦う名前になってきそうです。一番怖いやつ、うん。いや、何も悪いことしてなくてすごくいい仕事してるのに、あの同性の同じような仕事してる人から なんだこいつ的な。いやだ、めっちゃ怖いよ。ちょっと出てくるかな、うん。じゃあ平和的に過ごしたい場合は泉ジュリナじゃない方がいいってことですね。うん、かな。あ、なる、ん、なるじゃない、うん、これなんだ。かん、ね、うん、恋愛とか恋人のカードってのが出てきましたので、なんか一回だけ、うん、あのそれこそ別のお仕事です。これもすっごい前なんですけど、うんうんうん、
ポンチから名前をもし変えるんだったらみたいなネタで、うん、じゃあこういう名前にした方がいいんじゃないかって言われた名前が1個あるんですけど、はい、それが腰が綺麗なって名前なんです。腰が綺麗な、そうですこれがなんでこれなんですかって言ったら、私ベトナムなんですけど、はい、エツとナンをつなげるとベトナムだから、それも日本名に変わるけどベトナム捨ててないよっていう、なるほど、印にもなるよみたいな感じで、であとはなんかこう画数で決めましたって言っていただけて、結局変える ところもなく、腰が綺麗な、そういえばあったなぐらいなんですけど、なるほど、どうしてあんましっくりは来てない感じ、なんかレーナっていう名前いいなって、なんか強い女みたいなイメージで勝手に、あとはやっぱりその確かにベトナム捨ててない感っていうのは、はい、個人的にはやっぱり母国も大事なんで、確かにそういう意味合いとかも入れてもらえたら嬉しいなとは思ったんですけど、果たしてこれはどうなんだろうかっていうのは、まあ、日本にいる、ベトナム人で一番有名な人には、ね、なりたいなと思って、なるほどなるほど、結構たくましさはあるかな、お金は稼げそうエコの名前ですか、運気は確かに強いですこの名前、あーそうなんですね、今すぐにじゃあその本地から腰が綺麗なに変わったとして、なんだろう、すっと受け入れていけるかしらと、受け入れられるかどうかで言ったら、もう全然本地で生きてるんで、ですよね、本地が本気腰が綺麗なですっていうのはちょっと違和感しかないですよね、多分そうですよね、すぐに使うべき名前ではないかも、もうちょっとじっくり他も考えてみた上でだんだん馴染んできたなってなったら、それでもいいかなって感じですけどね、はい、分かりました、まあ、ジュリーのジュノーと出てきたっていうのはちょっと大きい気がするので、確かにいきなりジュ出てきたなと思いました、最初に、このジュとあとこの南、この辺は多分結構特にやっぱ馴染みやすそうだなって感じはする。でなんか多分その自分の中でもこうスッとその名前で名乗りたいってなったっていうのもやっぱりね、何かのご縁というかあるんだと思います。なのでね、そういった感じでちょっと候補にしてみてください。わかりました、はい、ね、当然事務所の人とかね、上の人の意向もあるだろうから、はい、勝手にはできないと思うので、そうです ね、はい、相談しながらぜひぜひ、はい、そんな感じです。わかりました。ありがとうございます。はい、ます、すいません、長々と。いえ、とんでもない。ありがとうございました。お役に立てれば幸いです。次回もまた見てくださいね。じゃんけんぽん。